現在、当地域に第3種次元災害警報が発令されています。市民の方は急いで避難所に避難してください。繰り返します。現在、当地域に第3種次元災害警報が発令されています。市民の方は急いで避難所に避難してください。宇月隊長、この状況下であくびとは緊張感がなさすぎるのでは？仕方ないでしょ、昼寝中いきなり呼び出されたんだから。少しは緊張してください。次元種が出現しますよ。どうせ E 級の雑魚ばっかでしょ。ここは平和の都市赤月なのよ。まったく。ところであの子たちは何？あんた避難誘導くらいしときなさいよね。ああ、彼らは今回新たに配属されたクローザーだそうです。え、ただの子供じゃない。最近はあんな子供たちでも実戦に投入するってわけ？あえて若い能力者を集めたと聞きました。ユニオンの新たなプロジェクトだそうです。へえ、つまりユニオンの秘密兵器ってわけね。じゃあ、あとはあの子たちに任せて、私たちは撤収しちゃおっか。正直、まだ眠いのよね。隊長、無責任な発言は。位相の歪曲反応を検知、次元種、出ます。オッケー、はいはい、さっさと片付けて撤収するわよ。え？何？全然出てこないけど。隊長、大変です。うん、何が大変なの？位相歪曲率の幅が基準値をはるかに超えています。はぁ？そんなことあるわけないでしょ、機械の故障じゃないの？次元種出現します。サマナータイプを確認。まさか、我々は C 級次元種です。なんで C 級次元種が暁に？理由を考えるのは後にしなさい。全隊員射撃開始。通常攻撃では歯が立ちません。一旦引きますか。位相貫通弾を持ってきて。あれならなんとかなるはずよ。一発100万以上する特殊装備ですよ。うちの予算で購入できる代物じゃありません。ち、安全区域だからって予算ばっか削減しやがって。もしもし、聞こえますか？はいはい、聞こえてますよ。保険の営業とかなら後にしてもらえますかね。今ちょっと、それどれどころじゃないんで。いや、そういうのじゃなくて、ユニオンの織江高梨と申します。高梨だか高梨だか知らないけどね。とにかく営業なら後にし。え、ユニオン？はい、 C 級次元種の出現に伴い、現時点からこの作戦の指揮権は我々ユニオンに移譲されました。後のことは私たちクローザーに任せて、特警隊の皆さんは急いで撤退してください。オーケー、あとはお願いしますね。みんな撤退するわよ。隊列を維持しつつ二次ラインまで下がって。こんにちは。ミコトアマミ、 Z キーを連続で押すとそのキャラクターの基本。入手したアイテムを。
より効率。了解しました。スキルを使用し、次元種が。気をつけて。さっきまでの敵と位置は。え、あった。了解しました。特定の位置にキャラクター統率しているやつ。作戦地域に向かいます。